すげえおる。すげえおるな。あの乗ってんのが石と城の上。イカチーノ出てきたわ。ただもうちょっと前出しといてもよかったね。さあ、リーフくん頑張ってね。57結構あるぞ。やばい。うん、よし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 。おーの。どう、すごいすごいすごい。足のステップがすごい。で、舌も届いとるから、まあこれは食らっても大丈夫。またダブルジャンプしてくれるか。避ける。素晴らしい。ぴょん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 。かっこいいです。いや、マスターナイトになったら降りることできんよね、確か。セリスみたいに。うん、いいとこ、いいとこ、いいとこ。いや、降りた状態ですごいかっこいいわ。普通に。よし。順調に来てます。このまま下行けばいいの？ん？なんか、閉まっとるの？縄文。合流性って話？暇なんですけど、リフ隊。こうしたら回復できるか？残鉄。食らっても大丈夫です。すごいジャンプ。こうした。避けるね、かっこいい。気持ちいい。で、回復しに行く。え、こんな暇やったっけ？なんかずっとやばい状況続くイメージあったけど。左手向かう？さあ、じゃん。いや、名前的にやっぱ強そうやからね。なんか、パラディンになってからちょっと期待だね。さあ。スピードリング。お金どうだっけ？お金。親全然金残してくれんだな。5000もなかったわ。あんまり深入りするとまずいって感じか、これ。フェミナ、あ、AT フィールド張ってやがる。回復したいね。ここ？砂漠のマス。あ、ちょうどちょうど。ここ。で、貝割類は？ラドネン、シャナン、トリスタン、ジャンヌ。リーフ、セリス、あ、変わってないのか。シャナン、ちょっと、白行きたいね。リターンで戻ろうかっつったけど、このまま、うん、こっちはさすがに近いわな。ほいほいほい。で、降りといた方がいいのか、これは。で、恋、恋人のデイジ。あ、だ祈りの剣、ん？あれ？祈りの剣どうしたっけ？祈りの剣ってどうしたっけ？なんかやり方失敗したとか言ってたっけ、俺。あ、一応細身とか売ってんだ。あ、守りの剣いいんじゃない？ただ、守りの剣は、レイリア用でもあるのか。高えな、バルムンクの修理。値切りでこれ？高級品。ちょっとずつ、細身あたりでなんとかするか。斬鉄も そんな強くないよね。細身でなんとかする？え、守りの剣で C やね。ああ。なんとかデイジーに買わせるか。じゃあ、細身で。割とサクサクいけるんじゃない？負けたら、うん、流星もあるしね。一気に、てっぺんまで行ってもらおっか。さあ、2戦目。いいね。開幕流星。ダメなら、バルムンク持てばいいだけか。え、一発いくらだ？一発1000計算か。お、さすが入れてくるね。やりやがる。
レベル1か2ほど上がるか。一応あれか、上級職やからそこまで入らんって話か。さあ、剣対決。ああ、楽&ショーですね。次レベル上がりそう。あ、サクサク増えてってます、お金。ああ、すごい。1、2、3、4、5。強い。さあ、力とか、ただ15とかなんだ、まだ。まだ15回も上がる。さあ、3すくびユリなんで、もう、ああ、0% ですわ、敵さん。3、4、5。はい。いやー、楽勝だ。完全に乱数、もう最後か。乱数調整枠やな。ただ、最後勝てえな。7% だ。さすがに勝ったか。流星出れば勝つ。なかなか出る。1、2、3、4、5。大盾も出んかったわ。あ、1しか上がらんかったか。えい。回収完了です。直すか。いや、どんだけ差あるん、本当に。全開しとく。なくなったらなくなったで具合悪いしね。やっとくか。細身も回復して。OK! こんだけか、進めるの。で、デイジーちゃんは、守り、あ、高いぞー。え、値切りあってこれ？あれ、値切りついてなかった？もしかして。盗賊ってデフォルトじゃねえんか、値切り。はあ、あ、これ売るか？で、守り持って、一回戦ぐらいいけませんかね。あ、てか金あげときゃよかったな。それ忘れとった。すぐ忘れる。金あげときゃよかったわ。で、そのまま、あれか、遮断にでもあげときゃいいのか。あの、盗賊のあれで。普通に戦えるな。まあ、サンスケビ有利やからか。見た目もいいな。普通に。ピンク色の盗賊。パティとちょっと違うんかね。ここもいけそうか。痛い。やばい。まずい。なあじゃ、もう一回言っていいですか。2回避ければ勝てる。2回避ければ勝てる。追撃とかもないしな。よし。あと1回。あと1回。よけろ。ダメだ。ダメだ。行くか。ちょ確認で恋の行方を。そなたはセリスと結ばれておるぞ。は？今の勝敗つかんよね。確か。あ、ゼロ数、ゼロ勝、ゼロ敗。な、どういうことな、本当に。帰るもないか。え、どういうこと？何が起きた？やべ、修理しとけばよかった。このままがっつりっていいんやよね。親の血ってすごいな。なんで？何が？どういうこと？わけわからん。いつからなんやろ？全く。なんか成立したらなんかエフェクト欲しいよな。もしリメイクがあるとしたら。いや、結構遠いな。普通に戦える感じか。あ、士気高いやろ。すごいな。リングだらけ。まあ、無難。うん、速さそこまでない。うわ、士気4。士気高い顔しとるもの。で、あー、特に遠距離系、あれ？まだ？あ、こいつか。こいつサンダー、そうよ。
これが厄介なんよ。で、強えな、普通に。ああ、トロン。サンダー、ん？誰も使えないっけ？リブローとか、これくれんかな？どっかまで行けば上がってきてくれる感じかな。了解了解。てか一緒の式見てないわ。さすがに5か。3。3。カツラ3の目になってしまうとこやったわ。もともと何て前やったっけ、あの3の倍数だけ、あのアホになるやつ。3？ あの子の方が高えんだ。あれはショックやな。それじゃああんだけ気にかける必要あるわな。てか、連鎖組暇なんやけど。お、まだイベントある？あれっすか？お、レイリアも可愛いな、普通に。ほほほ、レイリアよ、なかなか良い踊りだった。褒美ありからこっちへ来い。エロいことしとるな。失礼ね。用があるならあんたから来なさい。すごいこと言う。お金もらえる人に。これなんかそういう関係じゃないのか？ほほ、気の強いところまた可愛い。だが口の利き方も覚えねばならんぞ。おい、あの小娘を引っ張ってこい。ちょっと、いよいよエロいことするな、これ。何をするのさ。話してよ、バカ。ちょっと思い出してきた。この剣があっても、城から追われたって言われて状態で出てくるんだっけ？やめろ、貴様ら。彼女から手を離せ。あ、違う。これでなんか、人質になって、アレスがしぶしぶ敵として出てくるんだっけ？で、それを説得するのが流れだったっけ？なんだ、貴様は。たかが傭兵風情で、わしに盾つくというのか。レイリアに手出しする者は、この俺が許さない。うん。ただなんか、エルトシャーンっぽい、あれじゃないんやってな。何が違うんだろう。やっぱ表情かね。なんだと？くそ。おい、誰かこいつを始末しろ。もうやばい。ミストロティの血筋が、もう計画ある。お前たちには、この剣が見えないのか。魔剣ミストルティンは人の血を欲しがる。むざむざと餌食になりたいか。お、脅しますね。魔剣ミストルティンだと？貴様、まさか。そうだ。黒騎士アレスとは俺のことだ。あ、この界隈じゃ知られとるんかね。わかった。すま、ちょっとした冗談じゃ。もう二度とこの娘には手出せんから許してくれ。お、引くね。わかればいい。レイリア、大丈夫か？うん、アレス、ありがとう。あ、よかった。くそ、バカにしよって。あれ？もう一言あった？もしかして。ちょっと早かったで。うっかり A を押してしまった。あ、これでいいのか。くそ、バカにしよって。今に見ておれよ。二人で出てくんの？まだか。今のが伏線で何かなるってやつかね。このまま、あそこ、てか暇ないけど、連鎖組。おい。体調生かしとくべきやったか。マジですることないですやん。え。ちょ、夫人だけはしとこうか。ね。で、ここガンガン前行って、さすがにセリスで切り開くしかないか。あ、歩兵の方が早い。うん。で、デイジー回復しなくちゃいけない。お金あげなくちゃな、恋人に。どういうこと？マジか。いや、ほんとな。あ、ラドネちょっと上にしとくか。さっさと会話したい。でも勝手に追いつくかね。遠いの、下。遠いの。じ
シャナじゃない。オイフェ移動させ、あ、こっち切るか。うまくいくかな。ちょっとヒーラー派、ヒーラーがだいぶ遅れてしまうな。うん。待って、恋人、やっぱ勇者の剣取りこぼすことになったよな。意味わからん。どういうこと？勇者の剣2本目ないってなかなかやけど。攻略遅かったとかかな。わけわからん。何も起きない。ちょっと暇なんやけど、ちょ、マジで。レースター組暇すぎるぞ。おい。明日黄色くなってやがる。すぐ AT フィールド張るやん。じゃああっち行くしかないんか。こっち向かうか。で、いよいよぶつかりそうやけど。シューターの範囲でも入れば、なんか来てくれるかな。ここ。ここ。じゃあ、一番軽い。これか。で、トリスタンつい。受けようにもやな。この魔法。嫌な距離やな。行き過ぎかね。これなんか後ろ攻撃される可能性ある？もしかして。嫌な位置取りやな。今だっつってなりそうな気配もあるな。あ、抜けた。さすがにほ、あ、間違えた。ちょ便利ですね、天国。しっかり待機やるぞって、もうどのタイトルでもやってるからな。乗った上で、あー、やっぱり、ほの方がいいな。慎重に降りて、そう、こう。で、乗ればいいかな。さあ、恋人が遅れております。もうイチャついてもいいもんね。おー、盗賊好きかよ。確かに可愛かったからな。シューター届いてます。これがトリガーで、あ、結構命中あるね。ただ1だけ。敵に。来ない。あ、来る。なんで？なんで僧侶から来んの？どういう？この時代はヒーラーを盾にするのか。一旦受けた方がいいか。あ、ライザも来る。あ、違う、上の方ライザじゃないのか。下の方か。あの、片側のテールいいよね。この、ツインテールじゃないやつ。この、マップアイコンの。イシタルとかそんなの。これ、芝居って帰れるか。移動8123、同じ位置には帰れるけど、受けるのはちょっとしんどいか。オイフェの炎の剣が敵に結構魔法、ないもんな。これが正解やろ。で、ちょっと引くか。これでいい。で、後ろに控えて、イチャつかんように。あ、で、そう、兄弟同士のカップリングちょっとわからなかったっすね。
自分の調べ方が悪かったのかもしれんけど、ただ兄弟同士でカップリングってやっぱないのかな。さあスーパーエースセリスが来ました。だいぶ遅れとっとるな。デイジなんてもうワンパンで死ぬからな。こんなもんか。あ、忘れとった。これにデイジ、マナちゃんにデイジ回復してもらおうか。で、レンスター組ちょっと暇なんで、もうあっち行くしかないしな。こんなんやったっけ。ちょっとシンガリを務めてもらおう。そう。医師と一気に芝居って感じだよね。じゃあ、100%。これ3スクリーン不利なのか。おい、必殺。怒りの炎よ。さあ、18。いいとこ。一応、ジジイ枠やからね。そこ、また、僧侶を前面に出してくるスタイル。山の方どういうつもりだ、そっちが行ったん。攻撃するつもりか。いや、結構めっちゃ高えし、痛えし。倒しきれない。ね。で、あれ。あれまずい。あれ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 大丈夫？大丈夫やね。ただ、まあまあ嫌な詰め方してきやがるな。ああ、イベントかと思った。じゃあ、あっち行こう。こんな暇あったっけ？なんかだいぶ損してる気がするな。さあ。さあ、さあ、さあ。いや、結構来るだもん、こいつ。引き狩りか。フェミナはこの崖を利用して戦えそうやけど。ただ、あれだ。連続でないと倒せない。やってみるか。ああ、盗賊の剣使ってもいい気するな。てか、せんなら、全然活かしてないな、盗賊の剣。連続出てくれ。連続。出る！やる！やる！で、逃げます。オイフェ引き狩りできるか。こうか。誰で受ける？セリスで受ける。セリスで受けたらもう大体消し済みになっていくしな。それでいいのか？で、引きます。こいつやれるけど、トリスタンか。経験値いただいて、ここも引く。まだ100はいかんやろうけど、やっぱ強いな、この勇者は。一目で2。2上がるってなかなかじゃない。で、この辺。こいつ結構来るね。とりあえず、ラドネイの横、セリスか。ここ。で、一旦引く。で、オイフェ回復してほしい。何もなかったらいつもユリアとくっついとる気がするんやけど、セリスって。こんな早くくっつくってどういうこと？何が起きた？謎
ぞやの。バグとしか考えられんけど、本当に。吐きようかな。急げ。マナちゃんもお金欲しいよな。あ、まずマナに5万あげるか。セリスの。で、こんなもんかな。さあ。うん。ただ倒せるほど強くもないよね。いや、倒せるんかい。まさかの25クラウは。で、敵の人分の50なので、ちょうど倒せてしまう。まあ、必殺化できればいいのかな。あと2、3体届いとったよね。僧侶を前に出すスタイル。で、強撃組が間に合わなさそうやな、これは。一気にボスも取れす、そっち届いとったか。見てなかったわ。ただ勇者なので、必殺、あー、追撃ないの辛い。戦闘回は。ブルー、ん？イシュトーとは会話ないんだ。ん？え？あいつの、あいつのな、今動いた。え、今動いた？もう、しんがりする必要ない。え、こんなレベル上げれんかったっけ？暇だ。レンスター組。で、え、だるいって。だるい。誰かいけるか。誰かいけんか。オイフェ任せるか。この辺戦うことになるか。ここまで来とるね。一応かわせる。あー、でも受けてもいいのかな。受けてもいいかもしれん。いやーでもオイフェに経験値あげてもしゃあないしな。一気に目指してもらう。大丈夫や、よし。さ、ライザちゃん取っちゃう？士気高えからな。そういえば。トリスタンでどうすか。硬い。18の次回じゃ倒せません。セリスで縛くべきか。あ、いいね。15の2回。からのトリスタンかな。会話はある。ハーラン軍か。残念だが、お前たちの進軍もここまでだ。このライザがいる限り、メルゲン城には行かせないよ。さて。あ、見た目もいいのにな。ちゃんと赤色になっとる。髪の毛。58%。よける。さあ、いい削り。これさえ取ってしまえばもう、周りのやつなんて大概でしょ。レベルも上がる。21かな。ほい。ああ、まずい。ヒットポイント1しか上がらんかった。あ、そうや。こっちの式もあるんだった。式もじゃあ、ここか？ここ。あと9やろ？いや、まずい。あと1しか、1回しか1で上がれないわ。80にさせるんなら。どうする？次から、レベルに対しても乱数調整入るのか。で、一気に蹴散らそう。トリスタンでいいか。フェミニ、あー、お金問題あるよね。1000しか持ってないわ。金ないんかい。じゃあ、トリスタンかな。で、いいかな。こいつもなんか硬そうやけど。守備力2。守備力2。
あー倒せるわ。ノーダメで倒せるってのはでかいよな。じゃあフェミナで取るか。下大丈夫か。嘘、届くんかよ。まあいいか、式入れるんならこっちやもん。じゃあまた鋼で、13、あーどうしよう。うわ、どっちも倒せない、マジか。ディムナ、あ強っ、力高いだけあれだ。ただ命中がいまいちやけど、 76% ナイス。あ、石頭様、うわ優秀なやつが行ってしまった。式4はもったいないぞ。できる将軍やぞ。また力上がる、すごい。20もある。ちょっとミデールっぽいかなって思ったけども、あ、圧倒的に強いな、こいつは。この場所でいいかもしれん。うん、危ないかな、危ないかな、ちょっと、うん、いや、この場所でいいかもしれん。で、じゃあトリスタンここになるな。うん、確定しとるやつをさっさと動かす。絶対倒せる。1、2、で僧侶を浮かせて、ここスナッチ、いやあれか、普通に平地か。うん、あ、なんならこっちの方が道なんだ。どういう。で、暇してるラドネイあたりで、やっちまうか。式ちゃんと入れて、倒せる。ただ一発もらってしまう可能性が、式入ってもこれか。ぐー、いってー、ちょっと痛えな。ユリアで回復かな、これは。で、うんうんうん、いとこいとこ。魔法。で、こっからのこうして、追撃、う、連続出た。これでかい。じゃあ、ロドルバンで、いただきます。細身上げといた方がいいんかな。ナイス、かっこいい。一撃のやつ。で、回復して、あ、リザイアか。で、結局フェミナが暇か？左手の、アーマーに届くかな？あ、届かない。じゃあ、僧侶やっとくか。鋼。ただ、連続電化あったら、あれやよね。すまん。あ、出てしまった。すまねえ。無抵抗な人を。ここ、届いとったっけ？大丈夫かな？ここ大丈夫やね。確か大丈夫なはず。ふぅ！で、後ろの奴らを。さと移動して、やぜ、デイジーが心配だ。てか、この後、マナちゃんも心配やな。なかなか嫌な距離やぞ。で、終わりか。レンスター組マジで暇やな、本当に。城取るまで、回転待ちやよね。てか、いい時間になってきた、フェミナ。鋼持っとるからあれか。うわ、資金が効いとる。連続出ない。ん？リブロか。仕事するね。でよ。子供の時ここかなり手こずった記憶あるな。この先。遠距離をどう、かいくぐるかよな。
どうやったっけ？どうやったっけ？魔法高いの？あ、すごいな、ユリア。ただ、ユリアの進軍とかもあっとれんしな。ちょっと、オイフェイ、届かないか。一回燃やされるね。うん。で、ディムナー。死ぬレベル、か？魔力19。34。連続あるんか。連続出るとさすがに終わるな。セリスでまっすぐ。ああ、こっから狙えるっていうか。こうやって。12しか入らん。てか光の剣しか持ってねえよな。シューター取ったとてやよな。この範囲やもんね。あ、見切りとかあればいいのか。見切り？ユリアぐらいじゃない？見切りなんて。あ、セリスもか。あー、もうここでやるしかねえなー、やっぱり。ただ、ユリアのリザイアあるわ。それしかないね。じゃあ、一気に行くか。ちょっと、ただサンダーストームやからな。あ、トロン使ってくるんだ。手前狙えないとかあったっけ？あ、射程3から10だ。はいはいはい。じゃあ、こうしましょう。こう。いや、もう、ちょっと進めんな。ここで一旦、受けてみよう。うん。ユリア、入ったらだるいか。回復、まあ、下のシューターで回復すればいいか。で、うわ、結構届くなぁ。ここ。え、前回なんかユリアの調整性って言っとったやつ。なんの？このタイミングのこと言っとったんかな。一応なんか流し見で、攻略見とるけど、なんか、結局こういうことになるな。何のためにそうしとったんやろっていう。ちょっとヒーラーが、いや、ユリア待機するべきか。結構来るな。受けから始めてもいいレベルかもしれんけど。まあ、ここはこう。セオリー通り関節で芝居って、いや、すっげえ食らうな。頼もしいわ、これ。いや、もう、上級職のなんか減らし方やん。でよ。でよ。トリスタン行っちゃうか。トリス、どこ、ん？ 16 ぐらいまで上げろって書いてあったかな。もうちょっとやよね。ワンチャンもやりすぎぐらいな、ぐらいやって、一気にあれしちゃうか、クラッシュエンジン。一旦引くか、魔法おるもんな。うわ、結構来る。このままアミットで受けてもらうか。うん。こうかな。うん。こんなもんかな。こっちも、あ、まだか。まあ、
無難に追いつけたかな。まだちょっと攻略かかるしね。この、メルゲン城か。レンスター組ここでいい。一応しんがり。これはどこの兵だ？ダーナ兵。ダーナ兵なんだ。ここやね。よし、じゃあちょっといい時間なので一旦お休憩しようかな。